4歳の時に親が離婚。家計は苦しく貧しい生活だった。小学4年時にマラドーナのプレーに衝撃を受け、ドリブル練習に明け暮れた。名門鹿児島実業で3年連続選手権に出場し合計8ゴール。2年時に準優勝した。J リーグ開幕前年の1992年、高卒で横浜フリューゲルス入団。初年は真剣さもかけ出場なし、チームの勧めで南米へ短期留学。刺激を受け別人となって帰国。93年 J リーグデビュー。その年の天皇杯制覇に貢献。94年20歳、ファルカンにより日本 A 代表初招集。伝説の3人抜きゴールを決めた。95年 U23 オリンピック代表で人生初の主将を務め、28年ぶりの本戦出場を決めた。96年アトランタオリンピックでドリームチームと言われたブラジル代表を撃破。奇跡の立役者は時代の寵児に。同年、念願のスペイン移籍がチーム事情で消滅。失意の中、23歳でベルディへ移籍。人間不信と絶不調で最悪期へ。その後は移籍を繰り返し2005年31歳で現役を引退した。